今日は妖怪ウォッチジオラマシールで遊びます。開けてみます。何かな、耳がなおさら切れるのはかわいそうなジバニャなので下から開けますだって耳が切れるってなんか恐ろしいじゃない。シール切らないようにね。シール切らない。中身はケータの部屋とほのぼうのとどんよりーとジバニャンが何でも喋りたくなっていると。では遊びます。なっちゃんも遊びたい。どうぞ。ランドセルと、これ漫画かな。漫画の次。まず誰？ケータを。ケータか。はい。椅子がケータより大きくてほとんど貼れないんですけどね。はい。じゃあ次はなっちゃんやりたい。どうぞ。ウィスパーを地球儀の上に乗せます。食べれないソフトクリーム。そうだよ。ジバニャンは貼ります。マクロバーに取りつかれています。どこに貼る？早く貼ってあげて、シールがつかなくなっちゃケータのとこ。う。寝ちゃったの？あら、ぐーぐー。何でも喋りながら寝ちゃいました。次何しようか。次はなっちゃんしたいな。2つ食べる。じゃあ帽子かぶらせましょうか。ジバニャンくんに。ジバニャンくんに帽子。帽子。ニャケビが好きなので、なっちゃんもう一個貼り尻尾たい。の上にベタと。じゃあ姉ちゃんもなんか貼って。じゃあリボン。リボンありがとう。ケータに貼らないでね。どこに貼る？いや、どこでも。つまみ食いボーの。ルとか貼ってていい？じゃあボールをこのとこに。どこに貼ろうかな。ちょっと待って。ここなので、どこに貼ればいいの？お姉ちゃん、どこにも貼っていい？いいけどね。どこにも貼っていい？このボンの不気味だったっけこれ。夫婦なので上下と貼ります。どこに貼りますか？ケータに貼らないでね。だけにしようかな。どんよりにリボンにしてもいいよ。うわ、なんか変なとこに貼りました。はい、次はプリプリプリン。はい、ちょうだい。特に食ネームケータに貼りたくない。じゃあウサギを。うさほのぼのすぎ。プリンどうする？なっちゃん。プリン、ちょっと待ってくれる？じゃあつまんシない。バニャンファンです。なんかだんだん散らかってきました。はい。あと漫画を。あと漫画ダメだと思うね。あとほのぼうとがプリンを食べるのでスプーンを貼ってできました。まあ妖怪たちのせいで散らかってますができました。
今日は妖怪ウォッチジオラマシールで遊びました。ま